どうも、エルザです。それでは、アンチャーテッド、エルドラドの秘宝をやっていきたいと思います。そうですね、前回続きなんで、早めに合流したいなと。お、砦脱出。次来ましたね。ちょうど霧がいいところだったんだね。まあ、脱出できるのか。どうした、エルナ？どこにいる？さあ、弾はゲッチュで絶対あそこ行かないといけないね、うん、ちょっと待てよ。あの塔が何か重要なのか。おお、鍵2つ。じゃあこっちも眉間のど真ん中を。さて、奥に行って、これは開かないか。あー、上だね。そうだね、近距離戦のことを考えると持ってる方がいいんだけどね。ライフルマスター。キルした数って感じか。いや、危ないね。こっちやな。さあ、補充？補充はしたけどって感じだね。つかめないよね。さすがに捕まってもらえないか。まあ上だろうね。あそこか。はいはいはい。そこを見える。階段があるわけでもないしね。おっと。危ない。なんだ。あ、これか。はいはいはい。いや、意外とそのままいけるな。いや、無理か。無理でしたね。綺麗にここはまったけどね。上か。こっちか。
いいダミやけにシビアだね、動かし方がね。おお、これいけるんだ。ああ、そういう感じだったんだね。おお、あ、やばい、丸危ない危ない。なんなら今ちょっと落ちてくるの待ってたもんね。なんだあれ。おお、この扉だね。同じ印だ。この塔と何の関係がある。入れないからとりあえず上だね。ちょっと待った、なんでそっちに行っちゃう。よしよし、やべやべやべ、よしよし、危な。あ、進めてしまった。まあいっか。あっち側なんかあったかもね。しかもあそこにお宝が見えた。いやー難しいな。操作性と相まって難易度が上がるね。見つけた。ん？ん？どういうこと？はいはいはい。スーッとね。また出てくるかな。普通にしくったね。あれ？よし。どこだエレナ。あ、グレネード無駄遣いしたけど、まあよしとしますか。明らかに今から戦いますよって感じのマップだね。
やー、マシンガンやべえなー。いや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 、これどうやって近づけっていう。あーやべえ、やべえぜ。やばいね。違う違う違う、そこそこ。うわ、マジか。回避が、回避が、マジか。なかなか耐久力あるな。すげえ。問題はそこだよ。さあ、出てこい。あれ？しばく。便利かもな。いや、先に弾回収してから。行こっかな。回って、おい、おお、
ペインのものじゃない、イギリスのだ。おお、フレッチャー、私たちは偉大なる塔へ行く。君も来られることを祈る。フランシス・ドレイク、すごい、ここまで来たのか。だが何をしようとしてた。なんか音がし、痛いね。さあやっちゃいますか。また出てくるんだろうな。さあ弾補充完了で、さらに奥、あれがフランシス教の塔か。あの塔へ行きますか。そしたらね、いきなりかい。せめてしゃがみ移動があるといいんだけどな。そんなに優しくはないね。おう、いや、いけないだろうね。あ、いけた。マジか。おぼ、判定厳しい。エレナどこ行った。本当だよ、ま、上には登ってきたけど、なるほど。にゃー。いや、画面よね。基本的に。何が難しいって。画面操作がマジでむずいよ。つかめないんでしょ。せめてね、アングルがね変えれるとすごく助かるんだけど、これダメでしょ。こう、あそこだと思うんだけどね。やっぱダメみたいだね。あ、でこ、やっぱ立ってじゃないと無理か。どういうことだ。こっちか。いやー、画面が分かんないからむずいね。いや、無理だ。嘘でしょ。あれ、横行けと。
その距離はいけるのか。わかんねえな、距離感。これは見たことのある景色だな。はあ、船は港出ていなかった。エレナ、おい、女がいたぞ。やばいやばい。マジか。なるほど、捕らえられた。なるほどね。私はあなたみたいな大物冒険家じゃないけど、そこにいて宝物は見つかるのかしら。どうしてこんなところに入ってるの。お前を助けようとして捕まったんだ。あら、優しいのね。伝統的な砂岩のレンガと漆喰、石灰モルタルね。おい、そんなことよくわかるな。私の番組第4回新世界の建造物、うん、この辺を引っ張ればいけるかもしれないわ。何？おい、ちょっと待ってて。何の邪魔すんじゃねえ、ドギ。この扉を今すぐ開けろってんだ。ああ、この声。よー、ネイト。エディラじゃ。そうか、お前か。しびれる地図じゃねえか、え？このフランシス教ってやつ、俺のご先祖様なんだぜ、多分な。バカも休み休み言え。仲良くしようじゃねえか。こうしようぜ。金の在りかを教えてくれたらお前を生かしといてやる。なんだそれ。選択肢は今死ぬか協力して後で死ぬか。迷うとこだが、それだったら今死ぬ方を選ぶ。このインチキハンターが。奴らは俺様にお宝の分け前を約束したんだ。なのに仲間が殺されてる。今じゃ見張りなしじゃ自由に外も歩けやしねえ。このままじゃ印がつかねえんだよ。へい。よく考えてみろ。いい提案じゃねえか。二人で財宝を見つけて、最後まで生き残った方がお宝をいただく。ついでにあの女もだ。女？ああ、エディ、あの女はいない。今頃は島を出て助けを呼んでる。お前も焼きが回ったな。てめえポーカーフェイスは苦手だろ。そんなもんすぐに見つけ出してやる。あんな小娘に何ができるってんだ。何してんの、早く。逃げたぞ。捕まって。後ろに物騒なもん積んであるね。ということでぶっ放す。まあでもやっぱこう命中率は低いものだね。おい、おお、まだ壊れんな。いい。おお。グレネード、あれにマシンガン。足元。いやー、最高やね。回せ回せー。横から迫ってくる。おお、曲がんないんだよね。
ゼロ距離。おい。おい。はい、ゼロ距離。いやー、ゴミのように溶けていくね。いやー最高。とりあえず売ってたら。タイヤがね、虚しいね。意外と小型はマシンガンの方が効くね。したことないよ。とっととここを出よう。くそ。ダメ。動け。どこかへお出かけか。いやエディ。てめえまさかマジで俺から逃げられると思ってんのか。ああまさか。ただレディに島を案内してあげようかと。うせえ。てめえも奴らの一味だろう。何。そうだ。この俺様を騙して宝を独り占めしようって魂胆だろう。ああもういや、何なのよあの男。エディ、少し落ち着け。てめえもここで運が尽きたんだ。見ろ、逃げ道もねえ。さあ、地図を渡せ。捕まってろ。分かったよ、負けた、認めるよ。おい、そこを動くなよ。落ち着けってエディ、言われた通り地図を出してる。捕まってろって言っただろ。捕まってろ。早く地図を貸せ。おいおい、動くなって言ったくせに。お前がこっちに来て持ってけよ。ねえ、体幹。行け、早く。ガスがいたぞ。さあ、報酬ゲット。もう俺当たってるけどね。しかも、やたら。ああ、またかよ、こいつら。落ち着こう。女性の方を撃つっていうね。倒せなかったか。ああ、銃なしか。
よし。ゼロ距離ね。弾を。いやー、銃なくなったか。それはそれでつらい。マジでやばいことになってきた。アクションだね。橋の上で日焼けでもすればよかった。バケーションのつもりね。ちょっと来て、これ見てみてよ。それまだ使えたのか。まあね。これ見て。いい？この港の建物だけど、昔この島に来た船はみんなここで荷物を下ろしたのよ。エルドラドの財宝がこの島に運ばれたなら必ずここを通ったはずよ。ちょっと待って、今のは何だ。何？巻き戻し。どれ？そこだ、止めろ。何？ここ？これだ。島から脱出できる。行くぞ。脱出って、まさか諦めるの？奴らは大勢、こっちは二人だ。ここまでやってこられたじゃない。エレナ、サリーがどうなっちまったか忘れたのか。さあ行こう。ここまで来て諦めんのね。情けない。私は残るわ。わかってるのか、シャレになってないんだ。さあ行くぞ、ここはヤバいんだ。それでいいの？エルドラドの財宝もフランシス教もどうでもいいわけ。何言ってんだ、死んだらどうしようもないだろ。死ぬって、わかったわ。でも港を通らなきゃ先には行けないんだから。大丈夫だって、二人ならきっとなんとかなるわ。そう、きっとよ。待て。今回は俺が運転する。了解。運転ね。これか。ま、行きますか、そしたら。アリス、アクセルね。なぜこの村が歴史に残されていないの？敵さんのご登場みたいだぜ。マジで？ああ、そういうこと。はいはい。ここで何があったの？町全体が洪水で沈んだんだ。むずっけ。ゼロ距離。あんなん食らったらたまったもんじゃないよね。いた。全然飛ばねえ。そう、ここよ。あとは入り口を見つければいい。ねえ、入り口。呪われた宝について読んだことがある。でもまさかそんな。まさか呪いなんて信じてんじゃないだろうな。これだけは言えるわ。ここでは良くないことが起きた。村全体が突然消えるわけないもの。まあな。他に説明がつく？へそんなすぐ落ちる？あのケーブルを伝っていけそうね。はあ、調べてみよう。ここでジェットスキーの見張り番をするわ。あなたは塔に登れるかどうか見てきてよ。生きて帰れるぞ。どうだ。
左側から声がしたが、おお、それはちょっと強すぎません？強すぎるってそれ。まだいるね。帰るの。ありがたい。ちょうどよかった。距離的に弱いか。はい。まだか。新しいおもちゃ見っけ。なんかマグナムだね。マグナムだよね。あー、マグナムやばいやばい、集中しすぎて喉が。はあ、じゃあこれちょっと温存したいね。待て。こっちにいるぞ。あー、もったいないことした。行くしかダメか。あー、やっぱ届かないよね。よし、いけた。これで通れるようになると。さあ、タワーへ。大丈夫？大丈夫ではないね。いいな、こんだけ打てたら最高なんだけどな。武器強すぎやろ。出ない？
なもんか。いてそこか。まだいんのか。いや、ここではない。開けないとダメか。となると、どこ。キャーもぶつかるなー。撃つのか。なるほどね。あなたには塔に登ってもらうわ。集荷場後で会いましょう。はい、ということでちょっとキリがいいんで今回ここまでにしたいなと思ったんだけど、見つけた。うわ、ひでえ。あ、マジかよ、嘘だろ。いやー、弾も変えんとどうしようもねえな。よし、もうちょい行くか。弾がなさすぎる。いやー、弾がないのは大変。落ち着いたかな。よし、これでキリが良くなりそうだね。あー、危なかった。はい、ということで今回ここまでにしましょう。ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。